橋直澄のトラブルメーカー。皆さんトラボー、高橋直澄でございます。1週間のご無沙汰、いかがお過ごしでございますかね。ということで皆さん、最初ではありますけども言いますよ。何を言いますよ。高橋直澄のトラブルメーカー、無事改編突破することができました。ちょっと音が割れました。イエーイ、皆様のおかげでございます。ありがとうございます。これからもですね、リスナーの皆さんとですね、一緒にね、共に季節を重ねていけたらなというふうに思っておりますのでね、よろしくお願いしたいと思います。来月からもトラボー言えますね。ね、ということでぜひぜひよろしくお願いします。さあ、ということで9月最後の放送になりますけども、ハロウィンまであと1ヶ月だね。早いなというふうに思いますけども、今月9月の頭にですね、この番組でもね、この間言ったけども、この間とだいぶ前か、あの後藤祐二料理人のね、後藤祐二から LINE が来まして、9月の頭にだよ、まだめちゃくちゃ暑い時に、今おせち料理の写真撮ってますって言ってマジか。ハロウィンもびっくりするけど、おせち料理ってあとだって 9月の頭だったら9、10、11、12でしょ、4ヶ月弱あるのよって思いながら、これそうかって、今から撮影しなきゃいけないんだもんねって思いながら、もうね、めちゃめちゃ手の込んだ料理を作ってたんで、俺今年そのおせち食いてえなってちょっと思いましたけどもねなかなかこう一人でやってるからすげえ日数かかるみたいよ。 4,5 日かかって作るみたいよ。ぜひね、興味のある方はぜひ検索していただきたいと思います。ごっさんというですね、お店の名前ですからね、ぜひ検索していただきたいなと思いますけども。ということで今週のチャラ行ってみましょう。今週のチャラはですね、最近ね、昔全くほぼ泣かない子だったんですけど、最近ね、ちょっと泣くようになったんですよ、チョロさん。ちょっとね、なんか急に起きて、なんか寝てて起きて急にびっくりしたのかなんだか知らない、悪い夢見たのかわかんないんですけど、急になんか、はってきて、どうしたのっていう時は、大体その時は撫でてちょうだいって時で、もうそれ最高ですね。なんかその、って。あとは、毎日ルーティンでするようなことあるじゃないですか。自宅でお風呂入ったりとか、そういうところで台所でなんかこう立って料理するとか、でそれが終わった後になんか必ずひっあっっていうってにゃーとか大きく泣かない、はっってだけ言って、なんかクレーなんですよね。だからお風呂入った後とか、そういう時にご飯とかおやつって言われるのって、いや、これジャブーンっていう音はご飯だよっていう合図じゃないからねっていう思うんだけど完全に勘違いしてるんですよね。そんななんかねだりに来る蝶がすごく、チョロが愛しくてしょうがありませんね。さあ、ということで9月最後の高橋直澄のトラブルメーカー、今週も元気にいってみよう。まずは普通のお便りご紹介しましょう。こちらはですね、茨城県のカンカン番号からいただきました。この間40年くらい前に作られたラムサのアンプとスピーカーを使う機会に恵まれ、このスピーカーでリリリンリルのライブの音を聞きました。おお、ちょっとレトロだけど洗練されたこのスピーカーの音がアンプラグドの音とめっちゃ合う。イベント用のスピーカーの音を8畳ぐらいの難度で聞いていたから、音が体中に染み渡って音に抱かれている感じで、もう感激です。ちょっとわかるな、その感じ。無垢な音が出るスピーカーで聞くと、それなりの音はそれなりに、それなりの演奏はそれなりに聞こえてしまいますが、ごまかしの聞かないシビアな音でもリリリンリルのライブの音はすごくいい音で、試行錯誤を重ねて作り上げた音だというのが伝わってきます。スピーカーがいいものはいいという音をちゃんと出してくれます。アレンジが変わっても、聞く環境が変わっても、直澄さんの音がするからやっぱりすごいなと思うし、この感じが好きなんだなといつも思います。言っていただいてます。ありがとうございます。このスピーカーの音はスピーカーを作った人の心意気も音に感じられて好きな音です。ラムサのロゴってかっこいいですね。40年も変わらず。そういえばずいぶん前に直澄さんがオーディオテクニカの帽子をかぶっていて、それもかっこいいなと思いながら見てましたよく見てますねそう、オーディオテクニカもあのね、あの音響 の、メーカーさんの名前ですからね。そうか、これイベント用のスピーカーってことが大きいってことかね。
ね、モニタースピーカーでしょ、ね、うん、結構な音出るよね、うん、あれってね。いや、それで聞いてリリリンリル最高とかって言っていただけるのは嬉しいですねなんかね、うん、ほら我々もマスタリングとかした時にさ、スタジオでさ1本600円2本で1200万円のスピーカーで音聞いたりとかしながらミックスしたじゃん、ね、贅沢な時。確かに、あの時さ、自分の曲も楽しかったけどさ、あれプレイヤーがあってレコードをさ針落としてさ聞かせていただいた時のあの何とも言えない感動 ね。やば。いや、値段で聞いてんのかなってちょっとそういうなんかねそういうちょっとなんかやましいっていうかなんかそういう心があったのかしらって思うけどそんなことはない、全然すげーって思いながらマジって思って、あのなんだろう、そこにいるっていう感じがあるよねあの音とかがね、こういろいろミックスされていろんな音鳴ってんだけど、一つ一つがこうとにかく粒だって聞こえるので、そのごまかしようがないよっていうところはすごくわかるような気もするし、まあこのラムさんのね、あのスピーカーで聞いたわけじゃないからどんな音で聞こえてたのか僕もすごく興味もありますし、前ねその出音が悪かったらこっちでいくらいい音で作ってもしょうがないんだよみたいな話をしたことがあるんだけどまさにそういうところでこういう環境でね聞いていただけるっていうのはやっぱりこの作ってる方としては本当にありがとうございますっていうね、僕もぜひそこに混ぜてくださいってちょっと思っちゃいますけどもね、ありがとうございます。さあ続いてはですね、こちらですね、栃木県の葵からいただきました。これね、こっちこういうあの先週も言ったんでね、たくさんいただいてたんですけども、代表して葵の読ませていただきたいと思います。日野江弁慶のデュエット姫ごとむつごとえそらごと聞きました。好きです。最高ポイントはたくさんありますが、ミックス最高すぎませんか。ユニゾンの綺麗さはお二人の声の相性がいいのもありますが、ここまで綺麗に調和が取れていて綺麗に声が重なり合っているけど混ざりすぎず、絶妙なバランスでお二人の声が同時に耳に入ってくるから技術がすごいし声が良すぎてやばいです。先に収録されていた直くんがリードして宮田さんが直くんに寄せて歌っている感じも、歌詞のような最初に日の絵が仕掛けてなんだかんだ乗っかってくる、弁慶とのやりとりと同じで嬉しくなっちゃいました。そうじゃなくても直くん先収録のデュエットソングは大好きなのでそれわかるんだありがとうございます、宮田さんのコメントを拝見した時はめちゃくちゃテンション上がりました。直くんが弁慶を意識して気合い入れて歌われたっていうのを考えて聞くと、対等に張り合おうと大人びている日の絵に聞こえてキュンキュンします。愛しい人を思って歌っている歌なのに意識しているのは日の絵弁慶お互いなのが面白いです。歌詞は本当にすごいです。田久保さんって日の絵以上に日の絵ですちょっとわかる気がする一番好きな歌詞が打ち上げた花火全部花束にして送りたいよなのですが、すごくないですか、もう日の絵節全開。日の絵だったらどういう風に言うかな。打ち上げた花火全部花束にして送りたいよみたいなこといいんですかね。あ、すいません、あのメールに戻りますね曲がめちゃめちゃ凝っていて日の絵弁慶のデュエットに対する熱意が伝わってきました。特に B メロがかっこよくて好きです。ギターの音がサビに向かって熱が入っていく感じも最高で、ここの歌声も最高にかっこいいんですよね。すごく好きです。想像以上の神曲に出会えて幸せです。本当に素敵なデュエットありがとうございます。こちらこそこんなに熱い熱いね、あの感想ありがとう。他にもですね、皆さんからたくさんいただいておりましてね、本当にありがとうございます。ね、この曲をできればね、イベントでこの間ねあったイベントで歌えたら最高だったんですけども、まあこんないろいろありましたので歌えなかったのでね、ぜひ CD をまずはね手に取ってね、聞いてない方は聞いていただきたいなというふうに思います。結構ねたくさん感想もいただいたので、聞いてくださってる方はたくさんなんですけどもね、レコーディングの時はですね、その今言ってた D メロの部分はですね、確かこの番組でも前ねお話ししましたけども、そのちょっと歌なんだけどもセリフになるようにしてくださいねみたいなこう演出があったので、それをね宮田っちのがどういう風に来るのかなっていうのが僕はすごく楽しみにしてて、で僕はふって笑い声をわざと入れたりとかしながら言ってるんですけど、それを受けて宮田っちがちょっと遅れ気味ながら、そのふっていう僕の邪魔しないようにその後からちょっとギリギリのタイミングで入ってくる感じがね、いや宮田っちさすがだなと思いながらね、でまたミックスがね、僕はちょっとセンターを分けてる方が好きなんだけど、2人がぴったり合ってるところがですね、また宮田っちがぎっちり合わせて歌ってくれたんだなっていうのがまたね、いや
なんかもう20周年になりますからね、宮田っちとのデュエットもたくさんありますんでね、もうなんかこうあうんの呼吸みたいな、きっとこう来るだろうなみたいな、お互いにそういうところもちょっとあったりとかするんですけども、それを超えてね、こう歌ってくれる宮田っちみたいなね。でまたね、スタッフさんたちが多分こういう歌詞がいいなとか、こういうシーンの歌詞を作ってくださいみたいな感じでオファーをしてると思うんですけども、その熱量がね、やっぱりこう皆さんにも伝わってるんだなって思うとですね、非常に嬉しいなというふうに思いましたね。ありがとうございます。で今日はですね、特別にこの曲をお届けしようかなというふうに思いますね。リクエストも、リクエストっていうかね、いただいてるんですけど、こちらね、富山県富山市のマリーからいただいてるんですけども、遥か20周年の CD が届き、日の江と弁慶のデュエット曲聴きましたが、セクシーでした。メロディーラインがとっても素敵で何度も聴いております。19日20日のイベント、19日には久々八王全員集まるとのことで、すごい嬉しいです、楽しみにしておりますということでね、リクエストお願いします。決意のスイッチっていう風にねいやそこで決意のスイッチなんてちょっと思いましたけども、ね、せっかくリクエストは決意のスイッチなんですけども、今日はですね、こちらの日の江弁慶の曲をお届けしたいという風に思います。それでは聴いてください。日の江&弁慶で姫ごと、むつごと、えそらごと。この指は風の化身、羽衣を脱がせようか、夜風にその身預け、自分で脱ぎませんか。口紅の赤い筆で好きだよと素肌に書こうか。口紅なんて捨てて、素顔のままで美しい。絡まった赤い糸、もう二度とほどかない。君を縛ってみたいな、愛しい人に甘く囁いて、もう琴の葉にうずもれ隠れようか。ああ姫ごと、そうむつごと、えそらごと。ボーカルとギターで冬から春、そして未来へとストーリーを紡ぐ、オンラインストア T ショップにて限定発売、ドラマチックライブ DVD、 直澄高橋ターンアライブ4カラーズ雪桜。この思い届けたい。やりきったわ。充実わ、見つけたわ。ジューシー、充実、ジューシーズ。今週のお題、できたてということで今週はできたてお届けしてみたいと思いますさあ、ということでこちらですね、神奈川県の川崎のあさみからいただきました。できたて、学生の頃できたばっかりの校舎、体育館とか建物に入った時の木の匂いが好きでした。最近だと地元の出来たてほやほやの複合施設に入った時、出来たての匂い満喫。この出来たてのイベント会場カルッツ川崎にナオニーたちが来てくださった時も本当に嬉しかった、鬼祭り、そして SSDS でって書いてあるな。確かにカルッツ川崎は楽屋の裏の方も、楽屋周りもステージもなんか新しい匂いがプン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 しておりましたからね。なんかこうね、新築の家とかも結構いい匂いするよね。畳の新しい匂いとか、なんだろう、木を切った後のそういうなんか匂いもするもんね、なんかね、ああいうの確かにいいなって思いますよ。さあ、次のメール行ってみましょう。次はですね、栃木県のしばっかみからいただきました。できたてー
いちいちやらなくていいから昔うちで天ぷらを揚げているとそっと台所に忍び込み出来たてを一口かじる猫がいました。びっくり、揚げたてってこと？すごー。猫にかじられてしまってはもう他の誰も食べることができないので残りもお皿に乗せて猫の前に置くのですがもう出来たてじゃないからいらにゃーいというような顔をして全く食べようとしないのです、困った行動ではあるのですが猫なりのこだわりを感じるというか人間ではありえないような通な食べ方だなといつも感心してました、珍しいのかな、わかんないけど熱いもの大体ダメじゃん猫って。あ、猫舌っていうぐらいですからねなんでなんだろうね。揚げたては確かに人間にとってはいい匂いだけど天ぷら好きな猫ってねあんまり俺は聞いたことないなっていうか、うちのねチョロに関して言うと人間の食べ物ほぼ好きじゃないんですよ、全く興味持って、なんか何食べてんのみたいなこうやって匂いを嗅ぎに来たりとかするんだけど、はいはいってこう箸とかそういうも食べてるものをこうスンってこう顔の前にこう持ってってあげるとクンって感じでいらないみたいな顔することがほとんどですから、ほとんどね、だからちょっと食べようかなって思うのがあの刺身、マグロとか、お刺身食べてお寿司とか食べてるとそれ美味しそうだねっていうんだけど、まあ酢がダメだと思うんで、酸っぱい匂いねダメだと思うんで、お酢の匂いするとうーんって顔するんでもうダメだし、だからお刺身のちょびっとちぎってあの揚げるんだけど、それもなんか結局ねちょっと舐めていらないって感じなんだよね。とにかくね偏食なので助かってるっちゃ助かってるんですけど、そんなにくれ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 ねご飯食べてる時に言わないんで、まあそういう教育をしなかったせいなのかどうなのかちょっとわかんないですけどもね、うちの子はそうですよ。さあ続きまして、出来たて、はい、ちょっと省略次広島のソルミンからいただきました。出来たてにもいろんなものがありますが、出来たての料理はなかなかいけんじゃんって時には味見と称してつまみ食いになっちゃうことが多々あります。おかず足らんやんと慌てて別のものを追加する羽目にそして書いたものマジックがまだ乾いていないのに乾いたかなとついついつついてしまい、シュッてにじませてしまいます乾くまで待てよって書いてますね。そしてボンドで貼ったもの、乾くまで半日かかりますと書かれているのに乾いてきてるかなとついついつついてしまい、ポロッと取れてしまいます。乾くまで待てよ確認じゃないけどつい触ってしまう癖があって困ってしまいます。というか触ったり匂ったり、無意識のうちにやってしまうことがあるんです。こういう無意識の癖って治らないものでしょうかって、ね、言ってますね。そうですね、わかりますね。うちもこの間ね、あの間接照明の電気の部分がスコーンと落ちてしまって、で落ちたっていうか倒した時にパタンって倒した時にそれがこうなんか木で止めてあった部分が折れちゃったみたいでね、瞬間接着剤で貼ったんですけど、したらねやっぱり俺もねくっついていくかなって触ったがためにねあの瞬間接着剤がビュって出てきて中のやつが俺の指がくっつきましたけどもね俺ももうねすぐこう待てなくて触っちゃう癖があるっていうですね、そういうことですね。俺の出来たてはですねやっぱり曲の出来たてかね、曲の出来たてをこう皆さんにお届けした時に、あーいいですねとかって言ってくれるかなって、あのドキドキする感じねあの出来たてを早くお届けしたいなって思うワクワクが僕の中の出来たてですね。はい、ということで皆さんたくさんのお便りありがとうございました。今後のお題はですね、好きな焼きそして文化祭でございます。メールでどしどしお待ちしております。改編が突破したのでお題発表できますね。ということでぜひ送ってみてください。以上ジュージュージューシーズのコーナーでした。さて最近よく懐かしの曲を番組でもおかけしてるんですけども、今日はですねそのある懐かしの一曲にフォーカスして楽しんでみたいと思います。今回は題してギブミアップスペシャル。
お届けしている曲は1987年に発売されました、ベイブのオリジナルアルバムブラボーよりギブミーアップニューミックスお届けしております。ということでね、今週はですねギブミーアップっていう曲をおかけしようと思ってたんですけども、ギブミーアップって僕が CD で持ってるだけでもこのベイブとあと永山陽子さんのもあって、あ、意外とギブミーアップっていろんな人のバージョンがあるんだなっていうところで、それを聴き比べちょっとしたいなみたいなところがありましてね、今回はまずはですねこのベイブのギブミーアップですね。もう一番このバーンと出てきた時の曲ではないかなっていうね。このベイブっていうのは2人組でね、なんか僕はこうピンクレディーをこの番組でもおかけするぐらい子供時代にピンクレディーが好きで、2人の女子が歌って踊ってる様っていうのはとてもキュンキュンするんですけども、それを彷彿とさせるようなちょっとショートのね、近藤さんと、ほんで二階堂さんっていう髪の長いの方がですね、みーちゃんとけいちゃんみたいにちょっと見えたりとかして、うわーって思ってたらこの音のかっこよさね、これ大体洋楽のカバーで歌ってることが多くて、この他にですね I don't know って曲とかも大好きで、ロリネス君のロリネスパンパンっていう手拍子があるんですけど、そことかもめちゃめちゃ好きで、テレビの前でね振り覚えようかなでもなみたいな気になってついついこうアルバムを買ってる自分がいてね、でこう家で結構聞いて、あーやっぱりこのユーロビートとかこう聞いてる世代からするとこの感じのサウンドって好きなんだなって、今聞いてもねこのミックスの感じとかすごくワクワクしちゃいますよね。さあということでね、次のギブミーアップはこの方の曲です。さあ誰でしょうか、どうぞ。さあ今一瞬声が聞こえましたね、誰の声か分かりますか。ギブミーアップ、いろんな人が歌ってんだななんてさっき検索しておりましたらですね、私の尊敬する中森明菜さん、中森明菜さんも歌ってるではありませんかということを私申し訳ありませんが初めて知りましてですね、やばーって2017年にアルバム出てるじゃんっていうところで大変興奮しましてですね、ぜひこの曲お届けしたいと思います。それでは聴いてください、中森明菜さんで Give Me Up。お届けしている曲は中森明菜アルバムケイジよりギブミーアップお届けしております。さあ中森明菜さんのカバーアルバムケイジ、これ知らなかったです。私は本当にまあねずっとこういろいろチェックしてるわけではなかったので、もうこのラジオ番組でギブミーアップをかけようと思って、こういろんな人歌ってんなっていう中にまさかの中森明菜さんがあって、でいろいろカバーをされてんのは知ってましたけど、だいたいこう過去の曲、まあこれも過去の曲なんですけど、その歌謡曲のなんかバラードっぽかったり、そういうなんか王道の歌謡曲みたいな感じがあったので、でこれねジャンルがディスコって書いてるんですけど、まさにディスコを歌う明菜さんを今聴けるなんて、このでも17年でしょ、もう最近の声でこのギブミーアップってよく知ってる曲を明菜ちゃんの声で聴けるなんてどういうことみたいな、もうねさっきやっとなんか聴いて、でなんか若干興奮気味ですもんなんか最近ねイメージで勝手な僕のイメージでこうよくギャグで使われる、え聞こえないんですけど聞こえないんですけどみたいなそういう優しい声の明菜ちゃんがよくあったんですけど、このギミアってこうちょっと 声を張ってる感じね、うわーこの張ってる感じ聞けるの嬉しいわってすごく思いましたね。えさあということでね、中森明菜さんのギブミーアップお届けしてるわけでございますけども、さあいよいよですね、私がよく聞いていたね一曲お届けしたいと思います。ギブミーアップを一番よく聞いてたのはこのバージョンですね、永山陽子さんでギブミーアップ。
ということで今週はですねギブミーアップスペシャル何そのスペシャルねえかけたいなと思ったらですねたくさんのバージョンがあって僕でも CD2 枚持ってたのでわこれはいろいろなんか聴き比べしてもらったら楽しいんじゃないかなってこれは洋楽なんで洋楽のバージョンもかっこいいのがあって僕が持ってたのはですねユーロビートのあのなんかオムニバスみたいにもうつなげたやつで短くってね20秒ぐらいしかなかったのでぜひね皆さん探してね聞いてみていただきたいなというふうに思います。ということでお送りしてきました高橋直澄のトラブルメーカーいかがだったでしょうか。番組では普通のトラメ番組の感想またジュージュージューシーズの今後のお題好きな焼き文化祭へのメールどしどしお待ちしております。そして解決に近づけたいことがある方はただいま絶賛パトロール中の危なおでかに気軽に相談していただきたいと思います。番組メールアドレスです。東海ラジオはトラメカアットマーク都会レイディオ .co.jp ギフちゃんはトラメカアットマーク zf-web.com 東北放送はトラメカアットマーク 1260.jp 高橋直澄のトラブルメーカーそれぞれの係までお待ちしております。メールの方は懸命にコーナー名を書いて送ってくださいね。ということでお時間が来ました。30分のお相手は僕高橋直澄でした。また来週もというか改変期おかげさまで突破できましたんでまた来月からもここで元気にお会いしたいと思います。皆さんこれからも応援よろしくね。ということで今夜はおやすみなさい。せーのまったねアライブツアー2019ウィル発売中。さらに癒し全開ライブ DVD ターンアライブ4カラーズ雪桜オンラインストア T ショップにて限定発売中。日本の一周